東方の調査からスベン氷河の厚い氷の下に大破壊前の施設が存在することが判明した我々は目標地区を占拠すべく部隊を投入したしかしその部隊のもとにジオマトリクス社所属と思われる強襲部隊が出現交戦状態に入っているどうやら目的は我々と同じようだこちらが派遣した部隊は遠距離攻撃用の MT で構成されているのだが 敵部隊は機動力と数で押してくる残念ながら我々の部隊はこのままでは壊滅し資産も奪われてしまうだろうそこで我々はレイヴンの手を借りることにした幽閉として戦線に向かい敵部隊を壊滅させてほしいなお味方部隊に被害が出た場合は報酬から差し引かせてもらうが本作戦の目的はあくまで敵部隊の総統にあるそのことは忘れないでくれ では、検討を祈る。メインシステム、検討モード、ノーシレイブン、挨拶は抜きだ。戦況が悪化している。全力で頼む。 敵部隊の全滅を確認これより帰還する作戦目標クリアシステム通常モードに移行します